が時速 320km なのだ。そうよ、新幹線並みの速度ね。これは鼻と口の構造が原因よ。狭い通路から一気に空気が出るの。狭いところから出ると速くなるのだ。そう、ホースの先を指で塞ぐのと同じ原理なのよ。肺の圧縮された空気が一瞬で狭い鼻孔から放出されるからね。だからしぶきも遠くまで飛ぶのだ。そうよ、最大 8M も飛ぶのよ。だからマスクが大切なのね。くしゃみって実は小さな爆発みたいなものなのだ。